せーたメンです。新宿の小滝二郎行ってきました。なんかあんなに甘かったっけなっていうぐらい入荷のスープで、なんかコールの時にその油をその塊か液体で選べるらしいんですけど、今回は塊で、それをね余計そのスープに溶かすと、なんか乳化 しすぎてスープが二郎の中ではめちゃくちゃ甘い感じになりました。麺が結構デフォルトで結構柔らかいので、結構固めコールしてる人多かったですね。固めコールして多かったんですけど、硬い柔らかいのが苦手な人は固めの方がいいかもしれないです。結構デフォルトでも柔めだったんで、また近く寄った際は行きたいなと思います。ということで、今回の動画は以上になります。そうですね、高評価とチャンネル登録ボタンお願いします。ということで、じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあバイバイ。